日本代表の浅野拓磨選手がスペイン一部に所属するマジョルカと2年契約を結んだ。ドイツ一部のボーフムで3年間81試合12ゴール7アシストを記録した浅野選手は三重県出身の29歳。3年契約のラストシーズンとなる昨季はチームで2番目に多いゴール数を記録し、年俸アップでボーフムから再オファーを受けるもフリーの立場で新天地を探していた。浅野選手はクラブを退団する際、ボーフムの公式サイトから、ジャガーが爪を伸ばした時、それはファンやそれ以外の人々も歓声を上げる瞬間だと知っている。昇格降格プレーオフで浅野が蹴った PK は最高のロナウドスタイルだったと賛辞を受けており、ピッチの中だけでなく外でも話題になるほどドイツで有名な選手となった。一方、先日ドルトムントのマテウ・モレイ選手をフリーで獲得したマジョルカ、ムンド・デポルティーボや地元紙など複数のメディアが浅野選手の獲得を報じているが、右利きの万能型アタッカーで日本代表として52試合に出場、9ゴールを記録。ゴールへの貢献度は低いが、スピードとピッチ上での献身的な働きと理性心が特徴であると評価されている。マジョルカでは過去に大久保、家長、久保選手がプレーしており、インスタグラムで久保選手も浅野選手のスペインリーグ参戦を歓迎している。ちなみに来シーズンの開幕戦、マジョルカは8月19日にレアルマドリードと対戦する。以下、浅野選手の移籍に関する海外の反応をご紹介する。ドイツ人の移籍前の反応。ボーフムは AZ からダニ・デビトを獲得した。フリーでの移籍だ。浅野の移籍先はまだ決まっていない。彼を何とか引き止めることはできないだろうか。浅野との契約延長の可能性はない。給与の改善と長期契約を提案したがきっぱりと断られた。ボーフム、何ですかそれは。誰かチェース・アンリの契約について聞いた人はいるかな。彼はシュトゥットガルトとの契約を延長したのだろうか。2日の親善試合に出席しなかった。同じ日本人の原口元気が去り、伊藤博樹も去った。彼もここに残ることにそれほど乗り気ではないかもね。残る日本人は花城凛とだけ。浅野はまた帰ってくるかもしれないけど。浅野がシュトゥットガルトで歓迎される理由。早いテンポでプレーができ、攻撃的なポジションを全てこなせる。すでにクラブの内側を知っており、出場時間の確約がなく、年俸も高くない。日本人のメンタリティを知っていて、シュトゥットガルト時代の浅野を知る人は彼を悪く言わない。そのような選手なら私は彼の獲得を反対しない。高揚感はあまりないけどね。浅野がボーフムからのより高額なオファーを拒絶。彼のポーカーが裏目に出なければいいけど。トップリーグは浅野に対してあまり関心がないと思う。彼はシーズンの後半ものすごく疲れていた。もうすぐ30歳でスピードも落ち、集中力も低下する。浅野は 2,3 回チャンスを作れる。だが試合全体を通して相手に脅威を与えることは難しくなっている。年齢もあるが、浅野は日本代表で移動することが多くて疲弊しているんだよ。彼がシーズン前半のパフォーマンスに戻すことはできると思うが、給与が大幅に増加するとコスパが悪くなる。浅野の移籍先はアウクスブルクかボルシア MG マインツだと思う。浅野のことは大好きだけど別れは悲しくない。変化があるならクラブはうまく適応しなければならない。ドイツ人の移籍後の反応。浅野がスペインで新しいクラブを見つけた。給与は跳ね上がるが契約期間はわずか2年だ。彼の給与はおそらく2倍ほど上がるだろう。ボーフムではその期待に応えることはできない。浅野は選手として完成されており伸びしろは少ない。彼は自分をもっと評価してくれるクラブを選んだ。アウクスブルクやボルシア MG に移籍するよりも応援しやすい。私はこれで良かったと思う。私は浅野のプレーを何度も見たが素晴らしい選手だ。間違いなくマジョルカにたくさん貢献してくれるだろう。レバークーゼン戦のゴールとアシストを決して忘れないからな。浅野はボーフムにやってきてからすぐに私の好きな選手になった。新しい旅路に喜びを見出してほしい。今までありがとう。新天地でもジャガーポーズをたくさん見せてくれ。スペインで浅野がプレーするとは思わなかった。たくさん批判してきたが彼は欠点を克服し貢献してきた。浅野がボーフムに残ってくれないのは残念だ。だがまた彼に会うことはあるだろう。残留することができたのは浅野のおかげだ。また遠慮なくこのクラブに遊びに来てほしい。お別れを言う時が来た。私とハンジ・フリックは泣いている。スペイン人の反応。彼の名前はタクマです。 F1 のように走ります。マジョルカが日本代表の浅野を獲得。パブロ・オルテルススポーツディレクターが素晴らしい仕事をした。彼は早くライン間でプレーができ、ミッドフィールダーでの起用もできるほど多彩だ。マジョルカにとって4人目の日本人か。私たちのことを熱狂させるくらいのプレーを見せてほしい。この日本人のことは全く知らない。良い選手だったらユニフォームを買うことにするよ。浅野はワールドカップで印象に残るプレーをしたし、確かなクオリティを兼ね備えている。浅野はドイツで2位のクラブのレーダーに引っかかっていたのにスペインに来るのか。マジョルカはブンデスリーガが好きだな。浅野にマテウ・モレイ、フンメルスも加入する可能性がある。浅野は先発を争うことができるレベルの選手であり、経済的にもメリットの大きい契約だ。
モロッコ代表のアブデーザルズリを獲得できればスタメンから外れるかもしれないが、大きな差はない。浅野は巧みで闘争心があり、サイドでも真ん中でもプレーすることができる。浅野のプレーはドイツ戦でのゴールしか見たことがない。彼はそんなに優れている選手なのか。浅野はブンデスリーガで珍事件を引き起こした。ファンがチョコレートコインをピッチに投げて抗議していた時、浅野はそのチョコを食べてゴールを決めたんだ。この選手は良さそうだ。ヨーロッパの強豪チームで2年間プレーをし、日本代表では52試合も出場した。バルセロナに新しく就任したドイツ人監督について、誰か浅野に質問してやってくれ。元アーセナルの浅野がマジョルカでプレーする。アーセナルのレジェンドやんけ。浅野に労働許可証が下りなかったのはクソったれとしか言いようがない。若い彼は選手としてのピークからかけ離れた存在だったが、ベンゲルは浅野の潜在能力を正しく見抜いていた。久保建英と日本代表でチームメイトの浅野がマジョルカにやってきた。パルチザンベオグラードでサディクと一緒にプレーしていた浅野だ。アルメリアにサディクと浅野が来る話が以前あった気がする。もう何年も前のことだけど。このような経験豊富な選手がフリーで取れるのはお買い得だ。スポンサーの大家が日本人を連れてきた。日本からマジョルカにトラがやってきた。マジョルカはいいところだぞ。クロップもテニス観戦を楽しんでいる。浅野やフンメルスがマジョルカに来てくれるなんて、まるでフットボールのゲームをしているみたいだ。全く想像していなかった補強だ。マジョルカの来シーズンを戦う準備は順調に整っている。もし右サイドバックのナチョビダルがオサスナに復帰しなければ、私たちは最高の右ウイングを手に入れられたのに。私はいつも浅野のことが好きで、いつかもっと優れた選手に飛躍すると信じていた。私も同じ意見です。彼はこれまで過小評価されていましたし、名前も素敵なのでいい成績を残してほしいです。補強できたのは素晴らしいが、日本人を獲得するとまた試合の開始時間が午後2時になりそうだ。周囲から下位に沈むクラブにとって浅野との契約は魅力的だ。マジョルカもそんなクラブの一つ。10ゴール4アシストが期待でき、セカンドストライカーとして攻撃に厚みをもたらすこともできる。相手を抜くためのドリブルはうまくないが両足を使える。レアルベティスのチミー・アビラに似ている。浅野、早くスペインに来て俺の世話をしてくれ。すごいな。マジョルカの浅野獲得発表のお知らせが200万ビューを超えた。プレーはまだ見たことがないが、 F1 の佐藤拓磨と同じ名前のこの日本人に期待をしてしまう。彼は言語の習得に関しては積極的なのだろうか。適応するまでに時間がかかるようなら立場はかなり怪しくなる。ムリキ、アブドンプラツ、浅野の攻撃陣はマジョルカを注意に導いてくれるかもしれない。浅野はクラックであると久保建英が言っている。久保がそう言っているなら私たちは浅野を信じるしかない。私は家長の意見も気になる。久保もマジョルカに帰ってきてくれていいからな。